本日はリフトライバル2017デイワンの模様をお送りしております。さあレボル様インタビュー言っとりもやしありましたけど、自分たちのミスだったと。まあドラフトのところもパワースパイクがあまりに遅い構成でしたし、相手のローテーションに対してまあ先読みした結果それが外れてしまい、それがボットに生きる、そしてタワーにもつながっていくというところで、まあミスは連続してしまいましたから、まあそのミスをどう修正していくか、ちょっとフォーカスミー戦での敗戦も受けてちょっとランページとしても苦しんでいるのかなという感じは受けましたよね。少し自分たちのプレイスタイルというのが迷走してしまっているような、彼の強みとしてはやはりボットレーンの2人が必ず勝つというのが非常に、まあ、基盤となっているような印象はありましたから、レーンフェーズのところを優先せずにコグマをピックしたのがちょっと気にかかるポイントはありましたね。さあそして続いての、本日ラストゲームですね、デトネーションフォーカスミーバーサス、そしてアセンションゲーミングとなっております。さあデトネーションカスミは本日、まあ、2試合目、そしてあのレボロさん、この BGM 懐かしい、懐かしいですねあ、ジグスやアイバンされました、あされましたねカリスタ、ザック、エリス、ジグス、カリスタを得意としている東南アジアのチーム結構多いんですよね。ケイトリンが相手もカリスタを優先するというピックも多いですから、さらにはまあロイド選手と、そしてなんといってもワーロック選手がそういった仕掛けを非常に得意としているサポートでもありますからね、ターゲットして回していきましたね。さあそしてガリオラスト番になります。さあアセンションゲーミングといえばやはり G4 ですよね。そうですね、まあ、BKT バンコクタイタンズで G4 選手がミッドレーンで暴れ回ったというのは印象深いですからね。さらにはロイド選手とワロック選手ももともと BKT のプレイヤーであり、彼ら2人スレッシュを生かして積極的に仕掛けていくというシーン目立ってましたよね。ただそのスレッシュをバンせずにレクサイをまずはロック、デトネーションフォーカスミー、これスレッシュ取ってきますよね。取るのではないかという感じしますけどね。まあただカリスタバンしてるのがここで効きますか。ここで違うチャンピオンをピックする可能性ありますが、ただやはりスレッシュですよね、ワンク選手は、まあ、このチャンピオン非常に得意ですからね。さあウォーロックの使うスレッシュです。まあフックが当たるんですよこのプレイヤー本当にフックが当たるんですよね。外れた印象はあまりないですからね。そうですね。さあ早い段階でのランブル、まだロックはしていません。その G4 選手、ロイド選手、ウォーロック選手の印象は、まあ、かなり受けて強く印象に残っているんですが、一方でレンリン選手とヌーニ選手、トップレーナーとジャングラーの方、あまり情報がないのでどういったプレイヤーなのか、まあ、基本的にはやはり東南アジアのプレイヤーですからかなりアグレッシブであろうなというところは予測できるんですが、どういったチャンピオンプールを持っているのかといったところは未知数ですからね、非常に楽しみですね。そうですね。さあちなみにこのアセンションゲーミングというか東南アジアの地域でもね、やはり G4 であったりだとかオプティマス、あとはリヴァイ、まあ非常にプレイヤースキルの高いプレイヤーが、いますが、そのプレイヤーたちを中心に組み上げる傾向が非常に高いというのが、まあ、この GPL の特徴でもあります。かなりそのプレイヤーがアグレッシブなのであれば、かなりキルを狙った構成にしていくとか、そういったところで優先して、まあ、このチームも G4 選手を中心に組み立っていくのかなという感じがしますね。さあタムケン一瞬悩んでいましたが、ブラウムとアッシュにしました。そしてバルスです。最近だとこの残りのバン、そしてピックのところでレッドサイド側はトップのカウンターを取るという傾向がありますが、最近だとスプリットプッシャーがメタになってますからね。アセンションゲーミングがもしかしたら G4 選手のためにミッドのピック残すのかなという感じがしますね。それだけ G4 に信頼があると、そういった感じになっていると思いますね。そういう意味では先出ししなくてはいけませんから、トップレーナーのスプリットプッシャーを通しにかかる、そしてカウンターの存在しないレネクトンを優先して取っていくのかなという感じがしますね。もしかしたらグラガスをトップレーンに置いてここでジャングルを取るという選択も考えられますが、なるほど。さあフィオラ懸念、まあ、この辺りは鉄板ですね、もうおなじみと、なりつつあります。ただカミール、ジャックスもオープンの状況下です。あとはシェンですかね。そうですね、シェンバンしましたね。ああバンしましたね。しっかり試合を見てますね、アセンションゲーミング。そうですね。さあデトネーションカスミの得意なチャンピオン、4チャンピオンターゲットというドラフトを組み上げてきました。ジグス、ケイトリン、フィオラ、そしてシェン、ラスト版はシンドラです。
ここのピックがどうなるかですね。トップもしくはジャングルなのではないかという感じがしますが、まあカウンターが存在しないということを考えると、まあレネクトンというのはピックしやすいですね。あとはランブルという手もあります。先ほど見せていましたが、ランブル確かにいいかもしれませんね。あ、ただジャーバンも、これただどちらがどちらに行きますかね。どちらもジャングルもトップも可能ですから面白いピックになりましたが、あ、レネクトンにしましたね。まあ安定のという形ですね。それに対してパズのチャンピオンプールではレネクに当てるチャンピオンがいるのか。後期でミッドのカウンターあまり存在しない中で、ただゼロがちょっと怖いですけどね。そうですね、ジフォーならタロンもまあリーグ中やってますから、ピックするそういった AD のアサシンがピックされる可能性が非常に高いですね。あと安尾もむちゃくちゃ得意です確かにゼド、安尾、タロン、ルブラン、カサリン、あとフィズ、まあとにかくアサシンですよね。そうです、そうです、もうほとんどアサシンです。トップレーンこれランブルにするのか、それともジャーバンで集団戦に寄せるのか。あ、ジャーバンに寄せます。おお、さあジャーバンで集団戦を意識した構成にしました。デトネーションフォーカス目、あと皇居はもともとセロス非常に得意なプレイヤーです。まあ可能性として高いのはゼドかルブランかということになると思いますが、ダメージのバランスが全体的に物理ダメージにデッドピックする際に偏ってしまいますから、まあルブランがベターなのかなという感じがします。おお、おお、意外だ、普通の構成だいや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 、相当意外ですね。 G4 がオリアナというのはまあ意外ですね。アサシンチャンピオンをピックしない G4 っていうのは、いや、もう下手したらフィズ行くんじゃないかとすら思ってましたからねいや意外ですね。これだとですね、はい、こう、まあ、セッションゲーミングとしてはウォーロック選手のスレッシュ、そしてレンリン選手のレネクトンというのが序盤パワースパイク、まあ、というよりもゲームを動かせるチャンピオンですから、この2名どちらかから作っていくという形になるのが予想されますね。はあ、ヌーニーがそうなるとこうトップサイドに行くかボットサイドに行くか選択肢は非常に幅広いと。この場合だと、まあ、今イグナイトにしていました、それが変わらないのであればやはりボットサイドから作っていくというところがアセンションゲーミングの狙いになると思います。一方デトネーションフォーカスミーとしてはそこをカバーしつつレベル6からの後期のミッドレーンからのドミネート、そしてレクサイも生かして視界のコントロールでサイドに対してプレッシャーかけていくという展開になると思いますね。さあ本日リフトライバル2017 Day 1、まあ、今年からねこういったリフトライバルという国際大会というのが増えて、まあ、いろんなチームが行ける経験というのになっていますが、本日のラストゲームにとなります。そしてこの日本代表が出場しているリフトライバル、今後あと3日、明日、明後日、しあさってとまだまだ続きます。まあ、非常に楽しみではありますが見どころも多いので皆さん楽しんで見ていきましょう。さあレボルさん、アセンション VS デトネーションオカスミ、この場合だとやはり、まあ、ジャングラーのルートというところが非常に重要になってきますよね。スティル選手は序盤からガンガンできるチャンピオンですからね。さあその序盤のジャングルのルーティンというのもどのように取るのか見ていきたいと思います。デトネーションオカスミ VS アセンションのゲームスタゲーム1スタートです。 BO1 なのでゲーム1というのが若干違和感が、そうですねあるんですが、まあ、今日最後の試合ですから、まあ、ここをフォーカスミ勝って非常にいい形で、まあ、日本の地域にとっていい形で締めていきたいですよね。さあやはり G4 とセロスが注目プレイヤーのようですね。ポップカメラで抜かれています。 G4 選手、おお、踊ってますね国際大会に出るの久々ですからね。びっくりしましたね、アッシュってこんなスキンあったんですね。あんなにちょっと DJ ソナーかなって、そうダンスミュージックでしたね思ってしまったんですけど、いわゆる EDM ですかここからやはりレクサイのスタート位置を確定するためにかなりジーフォー選手が入ってくるというところを潰すためにビビット選手とセロ選手がカバーしますね。それを見てすぐさまやめますね。アセンションボットサイドに有利な位置取りを狙いに行きました。そしてこれラプターを相当ケアしている、さらにはユタポン選手が
赤バフのダメージ受けてますよ。ちょっとこれ相当早いんじゃないですか、スティール選手のジャングルのルート。早いでしょうね、これは。ただ、あ、そうですね。さあこれでブルーバフでレベル3になります。まあタッスルというか、これデトネーションオカスミがランページにやられたルートですね。そうですね。ただ今回ラプターでっかいの勝っていませんから、ウルフを勝ってブルーバフ勝ってレベル3ですか。ここでトップガンクのルートですよね。ただ行きますか、いきなりトップレーンへ。トップレーンの状況次第ではあると思いますが、ヌーニーはラプターレッドからブルーバフでしょうかね。ちょっとケアしてますね、 G4 がブルーバフのところに入ってくるのではというところで、完全にこれスティール選手の動きというのを予測しきれてないですね。さあそのスティール全く相手にバレていない状況下です。動かせるか。ここでスカトルを取りますか、取りませんか。入っていきますね。トップガンク狙ってますね。ワードを置いたい人へのバズ選手しっかりと把握してピン鳴らしていましたから。さあトップレーン寄っている。そしてセロスがこれトップサイドに体を寄せて動かせない動きです。完全に入っています。さあ入った EQ ノックアップからのノックアップ、 CC チェインは完璧。レンミンを狙いに行く動き、ファーストブラッドスティール、しっかりとラプター、そしてレッドバフに対してタポン選手とビビット選手がかなりコストを抑えて、スティール選手のジャングルのスピードを上げた形と上げた構成をしっかりとトップレーンにつなげていきましたね。なおかつボットレーン、その上でレーンへの到達遅れた、しかも体力削られている状態で入ったと思うんですが、まあ、負けてないですね。というか勝って、いやイーブンですね、これ全て取ればイーブンです。いや勝ちますか。勝ちますね、全て取れば25対24。さらにミッドレーンへノックアップからセロスのバーストが突き刺さります。G4 たまらずヒールを使用ですが、フラッシュイン、フラッシュアウト、だが届く。最後はレッドバフ、こんなにスティールのガンクが刺さるのか。いやちょっと今まで見たことないほどガンク、そしてそれを成功させてますね。完全にゲームのテンポフォーカスミン握ったと言えると思いますね。エリスを取った時のような動きになっています。そうですね、ただ今やはりレクサイのバーストダメージとんでもないですね。すぐさまフューリーが溜まりますから、確定ダメージによるバースト非常に大きなものになってますね。さあこれでスティール2キル持っているということは、ティアマトもしくはバミなんか行ってキャリージャングラーとして動きますよね。もしくはでも最近だとレクサイがセカンドアイテムに騎士の力に包むようなビルド流行ってますから、そういったビルドもしかしたら考えられますよね。どういった選択取れますかね。おっとビビット、おおそんな避け方が。判定ギリギリでしたけどね。そしてリコールせずにボットレーンにスティール選手がプレッシャー作ってますね。ただここは映っていますかね。さあ互いにここは牽制試合という形になります。さあそしてボットレーンでは体力の有利を取りました。トップレーンでは テレポートの有利を取っています。なおかつミッドレーンでは G4 がもうタワーからちょっと出ることができません。セロス選手がダメージのトレードを仕掛けてアドバンテージ作ったようですね。サモナースペルが確かに G4 2つありません。セロスは2つ持っていますからね。相当これでミッドレーンからのプレッシャーというところもあって押し返すことができますね。視界の有利に広げていますセロスは。あーリコールに入りました G4。これでプッシュ素早く行えるとなると大きいですね。シジミニオンをロストさせることになるとオリアナのファームかなり削れますからね。メレーミニオン2体で済みそうですかね。ギリギリ G4 選手としては助かりましたか。ただそれでも苦しいですね。そうですね、まあ、ただしっかりキャノンミニオンが来ているタイミングでリコールですからね。さあそして EQ、これトップレーンカウンターガンが入りますよ。いやむしろ狙っている、なんと決戦場からレンニーが 1v2 だぞ、パス 1v2 だぞ、 1v2 だぞ、最後はスティールだー。フラッシュも使わずに、そんな計算が、いやもう寄れるということで耐えきれると判断しましたか。そしてレンリン選手アルティメットありますが、ああいった形でリコールせざるを得ないですね。テレポートもない中での動きですから相当なミニオンロスですね。パスがタワー下まで追ってリコールさせます。
もうスティールレベル6、はい、レッドバフのコントロールすら狙っていきますよね。まあまだバフタイマーもう少しですから ね、 そうですね、今はまだ上がりません。ミッドレーンも完全にゾーニングしています。ただ G4 選手も丁寧に丁寧にファーマーアーを行っていますね。ただ完全にフォーカスミーがゲームのコントロールを取っていますから、ここからどうやってテンポアップしていくのかというところで鍵となるのはやはりセロス選手とスティール選手の動きになりますね。今スクライアーブルーも落ちましたがスティールは釣っていません。ただワードを展開したのでここで位置を確認できました。アセンションチーム、その間に攻撃を使うセロス選手がトップサイドの視界のコントロールですね。コントロールワードをかなり奥まで伸ばしましたね。そしてその間にスティール選手とビビド選手はボットサイドの視界を取ってますから、マップ全体をフォーカスミーが今掌握しているような状況になってます。いやー、これちょっとヌーに守れる回るところがありませんか。赤バフレベル7ですよ。2レベル差、はい、ソロレーナーと同じレベルですね、スティール選手。いやー、そしてレッドバフというかラプター、いやー取ったいやー、もうヌーにからしたら勘弁してくれと。そしてこれカウンターでさあテレポートエンゲージをします。ウォーロックのやはりフックは刺さる、そして汚れの連鎖。いやー、ここはさすがにスティール、いやー、もうこれはどうしようもありません。やりすぎましたね、やりすぎましたね。これはさあ5人に囲まれて、ただそれでも時間を作っています。最後のキルはレンリンのキルとなります。トップレーナーのテレポートのクールダウンについてちょっとフォーカスミー全体としては共有できていないませんでしたか、まあ、そこの隙を突かれて一つスティル選手倒されてしまいました。非常にもったいないシーンでしたね。さらにはレッドバフブルーバフがレンリンに行きます。一応パズ選手が赤バフスティールしましたから、ヌーニー選手のファームといったところはまだ苦しいままであるのは間違いないですが、でもちょっともったいなかったですね。やはりテレポートの差というところを考えると、ミッドからトップにかけてのアクションというところで戦いたかったですね。ミッドからトップでも十分視界はありますからね。そうですね。ただそれ以上に G4 選手からブルーバフを奪い去るというところを重要視したプレーでしたから、ワンデッドであればまあ問題はないと。まだまだゲームのテンポとしてはフォーカスミー有利な状況ですからね。さあまずは序盤の立ち上がり、スティールが大暴れしましたが、ここで一度まあ咎められてしまうという形です。そしてコントロールワード気づけません、ヌーに。一方でテレポートのアドバンテージ、ここからパズ選手側に作れますよね。そして倒されながらもスティール選手がワードを置いたことによってですね、パズ選手がテレポートする場所豊富にありますね。確かに、というかアウタータワーとインナータワーの間にありますね。ああ、パッケージ持っているんで当然来ますよね、ボットレーン。さあワードに移っています。この視界があります、ここも視界があります。デトネーションをかすみ、 G4 が寄っているのは分かっている。パッケージを使って逃げました。おっと、スティール選手がボットサイドに寄っていません。となるとボットへのダイブ狙わないという形になりますね。ちょっとここチグハグな形になりましたが、ただそれによってレンリンはタワー下にいることができません。プレー2レベル差、そしてトップのファーストは破壊できますね。それに対してヌーにはボットサイド寄ってはいます。さあこれでファーストタワー獲得、デトネーションオーカスミ、そしてもうすでにタワー下、これはドラゴンに触らざるを得ないと。それに対してフォーカスミとしてはヘラルドのコントロールを取ってタワーのアドバンテージを広げに行こうという狙いですね。この構成であれば中盤強い構成だから、だからこそゴールドのアドバンテージを広げていこうと。そして今回クラウドドレイクというところもあって、まあ、最初から優先するドレイクではないということも考えているようですね。さあさらに時間がかかります。さあクラウドドレイク獲得はアセンションゲーミング、ネクストはインファーナル、あ、いや、マウンテンドレイクですね。さあそしてここでリフトヘラルドバフ、ちょっとスティール選手のレクサイのスキルオーダー面白かったですね。 Q と E どちらもレベル3でした。おう、バーストを上げるため、そのようですね。あとは、まあ、E の、おっと壊れますね、これ壊れますね。オートアタック一発分になりますよ。んとパズが寄ってミッド周辺であと一発ですね。さあ壊れました。
無理に反転してきたのであれば、パズ選手がカバーして一気に逆に狙っていこうという動きでしたね。しっかりとビビット選手もカバー入ってましたね。ウォーロックもカバーに入っていましたが、まあ何もできずと。今の状況であればフォーカスミーの方がかなり強い状況になってますからね。それを生かした見事なプレーですね。さあ一旦ボットレーンに戻ります。さあこれでトップ、そしてミッド、アウトアザーを獲得、デトネーションフォーカスミーサイド、そしてちょっともうこれ 1v1 で戦いませんね。レンリンは本来であればレネクトンはジャーバーに対してだいたいレベル11あたりまで、アドバンテージしっかりと取り切れるマッチアップ、レネクトンが有利なマッチアップなんですが、一連のトップガンクですよね。それによって完全にレネクトンが潰されてしまいましたね。というよりもパズ選手そしてスティール選手が非常にうまかったというふうに言えますね。ビルド的にもティアマと1個分の差がありますよ。なんとかレンリン選手からすると忍者旅を完成させないとどうしようもないような状況になってますね。これでアセンションゲーミングとしては、まあトップレーナーのこのレンリンが使うは、レネクトン、そしてウォーロックが使うスレッシュ、この2チャンピオンが、まあ、非常にパワースパイクが高いということでこの2人がキーだというお話でしたが、こうなるとアセンションからしてみればウォーロックのこの使うスレッシュ、これをもう中心に組み上げるしかないですよね。しかし今のようにフォーカスミーがかなりプレッシャーをかけていますから、ウォーロック選手がボットレーンから動けないんですよね。となるとやはりスレッシュ一つ強みとしてはロームによるプレッシャーといったところあると思いますが、おっと、さあまたミッドレーン、フラッシュアウトはフラッシュイン、ショックウェーブ、タワー下はアルティメット、なるほど、避けられるんだ。スティールのナイスアイデア、最後はセロスのキルです。オリアナのアルティメットのモーションを見てからのアルティメットでしたね。潜って避けられるんですね。確かにフォーカス完全に外れますからね。そしてレンリン、いやー決戦場フラッシュアウト EQ、 そしてボディスラムはパズ、それを見てからのフラッシュアウトです。いやーこれはあれですね、本日レクサイ増えますね。増えますね。まあそのファーストピックする理由というのも分かりますよね。かなり強いですね。ということはショックウェーブが避けられるということは、タイミングさえ良ければもっと他にいろいろ CC 避けられるということですよね。そういう形になりますね。グラガスのアルティメットというところも避けられる可能性を秘めている、かなりダイバーファイターとしては優秀なチャンピオンですね。そしてこのリコール、まあ、ミッドをプッシュした後ですが、セロ選手トリニティフォース完成しますかね。さあどうでしょうかね。まだリコール一旦やめましたから、まあ、この後のリコール次第でしょうかね。ここで15分前で完成するとなると相当早いですからね。さあ今リコールに入ります。一方 G4 もこのウェーブを勝ってリコールすれば漏れのみコンかというようなビルドの進み具合ではあります。レンリンはブラッククリーバー、ただ苦しいですよね。ちょっとコントロールワードがミスりましたが、さあ見えました、ここでリコールしたかったレンリン。さあノックアップ、じっくりブリンクを待っていますが、ここのカバーは早いアセンション。しかもそのルートをフォーカス面しっかりとワードを置いていたので、その動き把握できてますね。なのでボットのファーストは確実に破壊できますね。完全にトップレーンでの仕掛けはブラフ、そういう形ですね。相手を動かすためのプレッシャーでしたね。さあそしてボットレーンのタワーも獲得、デトネーションフォーカスミー、すごい位置にセロス選手が、これもう通路カットする動きいいですよね。ボットのセカンドタワー取りに行く動きですね。パッケージまで持っているのでこれは戦うことはできませんか。いや、やはり得意チャンピオン後期、セロスのチャンピオンプールが各チームを苦しめています。ジグスにバンを使いたくないでしょうね。これはちょっとどうしますかね。ただまだまだセロ選手の得意なチャンピオンたくさんありますからね。おっと、ミトシリサラーロ、ここはただフラッシュを使用してるんですよね。ロイド選手のフラッシュ落ちたというのは非常に大きいですね、はい、ロイドがクリスタルアローをフラッシュで避けていました。今フォーカスミーは全てのレーンを押し上げて、なおかつ視界のコントロールも完璧に取っているので、もう完全にゲームをコントロールしてますね。あとわずか40秒ほどでドラゴンを湧きますが、アセッションゲーミングとしてはすでに16分の時点で5300ゴールドの方負けているとなると、耐えてレイトゲームにかけるしかない状況ですから、集団戦はまず行えないですね。このミッドの CG すら怖いと思いますが、それでも5人でグループアップしています。
隙を縫ってトイレもボットレーンにユタポンが映っていますが、いや 4V5 の状況でもちょっと前に出ることができない、それほどまでに今力の差があると。そう言いますね。特にセロス選手が使う攻撃を交えた集団戦というのはまず行えないですから、こういった形で逃げ帰るしかないですね。さあ、そしてマウンテンドレイクに触っているのはデトネーションフォーカスミー。アセンションゲームとしてはやはり当たれない、一旦下がります。あれ、アセンションゲーミングインフォーナル取ってることになりますけど、クラウドドレイクですね。でしたよね。はい、ネクストドラゴンはマウンテンドレイクです。ここからフォーカスミーとしてはバロンが湧くまで時間がありますから、そして装備的に見てもスティール選手シンターハルクにしていますが、ちょっと物理防御のスタッツがちょっと足りないので、バロンにラッシュするということよりも全てのレーンを押し上げていって次のバロンに狙っていく形でボットのセカンドタワーを意識するのかなと思ったんですが、すでにトップレーンに行ってますか。まあちょっとバロン触るのはリスクが高いんじゃないかと。そうですね。なので次のバロンを狙う上でボットを狙っていくのかなと思ったんですが、ボット狙いつつどうでしょう、こう下準備じゃないですけど、まだバロンあと2分上がりませんから。そうですね、デッドマンズプレート完成したあたりですかね、それが狙いになると思いますね。どちらかというとこう相手のジャンククリップを取るような、トップサイド側のラプター、そしてレッドバフを、まあ、ここ狙ってますね。バロンというよりもレッドバフのコントロールを狙ってますね。さあ、それに対応していますアセンション。さあ、揺さぶってパズがボットレインへ。レンリンとしては一旦リコールしてボットレーンに向かわなくてはいけないという状況が作られますが、トップレーンがそうなると誰が守るんだと。おっと、ミッドガンク。さあ、ミッドレーンへ。ここは決戦場からフラッシュはもうありません。さあ、氷河の烈光まで打ってクリスタルアローはここはロイドうまく避けています。そしてスティールのエンゲージはウォーロックうまくフレイでかわしてからのショックウェーブ。さあ、そしてレンリンがアルティメットで入っていきますが届きません。もう一度パズが EQ ノックアップ狙いましたが透かしました。さあ、その間になんと1キル獲得ロイド。もう一度前に出ますがここはビビットのシールド、そしてユタポンカイト状態、そして2分4になりました。人数差がありますがユタポンちょっと逃げ道ミスったか、いやこれは誘った動きか。ただしレンリンが強いぞ。そしてラドビビットダウン、さらにはスティールのこれノックアップは、いやただユタポンそれでも前に出れると判断。もう一度パズが合流、キルを渡しながらでもユタポン完全にフリー。ただそれでもやはりちょっとキル的にはこれはアセンションサイドが勝ちました。3-1のトレード。ユタポンとチーム全体で見えている世界共有というのができてなかったでしょうか。イメージがうまくいきませんでしたね。カウンターミッドに対するこのガンクに対するカウンターガンク見事だったんですが、その後のチェイスというところがちょっともったいない形になりましたね。ここのリアクションというところがアセンションゲーム非常に良かったですね。ロイド常にダメージを出して、そしていやスキルしっかり避けてるんですね。この後ユタポン選手が完全に誘いましたよね。これ誘いましたよね。左に一度寄せることで相手を寄せて、でここからダメージを出し続けてビビット選手は倒されるけど、その後一気に取っていけると。狙いは非常に面白かったですが、ちょっとリスクありましたね。そうですね。まああともう2キルほど拾えていれば、そしたらベストでしたね。ただこういうアウトプレー、まあ狙うのがユタポン。そうですね。なんでしょうね。特徴ですからね。さあ現在21分に、そろそろ差し掛かろうというところです。グローバルゴールド5000ゴールド差。デトネーションオーカスミーが有利を築いています。アセンションゲーミングはタワーを1本も取れていません。オブジェクト的にはドラゴンが1つ取れたのみですよね。そうですね、クラウドドレイクを取れたのみです。ただ今の一連の動きによってですね、パズ選手とレンリー選手との間の差というのがちょっと埋まったというところが気にかかりますが、それでも押し続けますね。先ほどは2レベル差だったんですが1レベル差に収まっています。そしてしっかりとプッシュできていますね。
さあ、そしてジャングルな氷河のレコとダブルノックアップからのビビットブラストコーンを壊してロイドを捕まえるような動き、そしてなんと生き延びます。おごり4人に入ってからのショックウェーブ2マン、そしてレンリンのテレポートですが、パズもバックラインに入っている。ロイドをフォーカスしていますが、ロイドフラッシュがありました。そしてパズ完全に孤立、そこにルーニー、いやー、ここはまた合わせるのはヌーニー。パズがなんとかダブルのシールドを使って生き延びます。1-1 のトレード、お互いにサポートが落ちました。ユタポン選手も倒されましたから。あ、本当ですね、 2-1 のトレードですか。フォーカスミーの方が少し不利になってますね。今のはヌーニー選手、そして G4 選手の連携が非常に素晴らしかったですね。グラガスとオリアナってこう使いづらい印象ありますけどね。しっかりとアルティメットをずらして、合わせていきましたね。ちょっとフォーカスミースノーボールスキルていないというところで、イメージ通り戦えてないなという感じがしますね。少しずつですが、グローバルゴールドスターが縮まりつつあります。やはり彼らは集団戦とてつもなくうまいですね。あと35秒でドラゴンが湧くタイミングになります。フォーカスミーはここ狙っていくのではという感じがしますけどね。ただバロン、そしてブルバフの確保を狙ってますか。セロス選手がセカンドアイテムに仮面を買ってますね。あの後期使用するときセロス必ず買うんですよね。やはり今オートアタックの8割が魔法ダメージ、そしてスキルのダメージも魔法ダメージが豊富ですから、まあ、仮面による魔法防御貫通の効果がシナジーが高いという判断ですね。あとこの BF ソード、まあ、インフィニティエッジですよね、になると思いますね。そしてユタポンはハリケーンなんですよ。スタティックシブが流行ってる中、ハリケーン、先ほどから集団戦でアセンションゲーミングが固まっていることが多いので、ハリケーンのパッシブの方が効果が高いという判断だと思いますね。まあ、あとはパスのアルティメットによって固められるというのも大きな。そうですね。さあ、ここでマウンテンドレイク2スタック目、あ、そしてアセンションゲーミングのドラゴン治りましたね。あ、本当ですね、はい、ネクストもマウンテンだったように見えましたね今。となるとフォーカスミーとしてはかなり楽になりますよね。まあ、常に2つスタック溜まっている時点で、まあ、バロンのコントロールは楽になりますからね。あとはスティールの、まあ、ビルド次第ですかね、どれだけアーマー詰めているのか、防御値詰めているのか。おっと、ここはちょっと悲しみのスカトルになりました。デッドマンズプレートは完成しています。となるとここからバロンに対して仕掛けていくというところが可能になりますね。先ほどのところもトップサイドの敵のジャングル内での戦闘になっていましたから、まあ、フォーカスミーとしてはもうすでにバロンに切り替えているという形見受けられますね。ただバロンの奥の視界というのがアセンションゲーミング、先ほどの2回の小競り合い、まあ、勝利したというかイーブンに持ち込んだというところもあってですね、視界をしっかり確保できているんですよね。さらにはこけていたレンリン選手にキルが集まったことによって彼の装備は整ってますね。ブラックリーバー、そしてタイタンハイドラ、忍者旅まで完成しています。そんな中で、まあ、パズ選手がプッシュし続けることができていますから、彼の働きというのは非常に大きいですね。装備としてはイーブンですよね。レベルもイーブンになっています。これで抑え込まれてしまうと苦しくなりますからね。ここでしっかりと押し込んだ上で、そして、まあ、余裕を持ってテレポートの動きができるという状況大きいですね。互いにテレポートのクールダウンは同じ状況か。そしてやはり視界が取りに行けません。デトネーションオーカスミ、アセンションゲーミングが確実に視界を渡さない。ちょっとコントロールワード2枚が同じところに映っているのがもったいないでしょうか。スティールがちょっと1人でいっている。そこが捕まるとまずいんじゃないか。いや、ただ強い。ここでビビットが援護に来ます。しっかりと視界を取り切ってますね。これでフォーカスミーとしてはバロンを行う際に非常に有利な状況になりましたね。ベイトもできますし、スネークバロンといったところもできます。狙うとすればこの段階だとベイトの方が可能性としては高いですね。さあ、そのベイトを狙っています。クリスタルアロー、フラッシュアウトしても当たった。 G4 が当たった。さあ、そこに氷河の烈光ですが、ここはヌーニがきっちりカバーしています。互いにテレポートはキャンセル。ヌーニ選手、見事なプレーでしたね。しっかり守っていました。パズが寄っているところ、フック、ちょっと怖かったシーンです。ただバロン触りましたね。バロン触っています。バロン触っています。アセンションゲーミング、気づいた気づいた、すぐさまやめます。
さあそして反転、ただできるスキルが残っているでしょうか。スティールが前に出ないといけませんが、スティールの体力が低い、その状況下で一気に反転するのはアセンションゲーミング。まずは1キル獲得、 G4 のキル、ただ G4 のこれはフラッシュがないのが分かっています。パズカそれを狙いに行く、ショックウェーブ2人には決めましたが、3キル獲得、デトネーションおかすみ、さらにパズの追撃が止まりません。これで4キル目、残っているのはレンリンのみ。さあ倒してエース獲得、デトネーションおかすみ、ようやく自分たちが狙っていた集団戦の形作れましたね。キャリーに対して今回パズ選手がかなりプレッシャーをかけていて、彼ら2人の連携というところが全く取れませんでしたし、ユタポン選手が1対1のところでロイズ選手を先に倒していくという非常にアグレッシブなプレーでバロンにつなげてきましたね。さあこれでバロン獲得です、デトネーションおかすみ。スティール選手があの体力で突っ込んでいて少しヒヤッとしましたが、そうですよね。でこの後バロンだぞってちょっと思ったんですが、この体力でしたからね。しかしちょっとロイド選手がポジショニングが良くなかったですね。フラッシュがない中でのポジションを取ってしまいましたからね。パズ完璧ですね。完璧でしたね。ロイドを決戦場ではめてノックアップを G4 に決め、その後アルティメットを当てていましたが、どうにもなりませんでしたね、G4 選手からすると。さあ、そしてそのままシージです。気がつけば1万ゴールド差、デトネーションかすみ、うまくいかない時間帯もありましたが、底力しっかり見せてきます。そんな中でも絶えずプレッシャーをかけ続けていたというのが大きいですよね。差は詰められたものの、自分たちのペースを崩さずに、ついに敵の、視界内、もしくは敵の陣地内で戦い続けたというところのアグレッシブさというのが効いてますね。さあトップレーン、ミニオンが大量にいます。トップのセカンドタワーを破壊した後の動きがフォーカスミ重要になってきますね。アセションゲーミングとしては、セカンドタワーは仕方がないにしてもというような考え方を持っているかもしれませんが、おっとただ行きません、目標を変えます。ボットタワー、そしてミッドに切り替えます。さあ相手を振り回すのはデトネーションオカスミ、さらには 1V2 レンリン前に出ることができない。マウンテン努力がありますから、相当タワー柔らかいですよ。そしてミッドレンに4人、おっとヌーニーのなんと体力が1割ほどしかない。映っていない間に何があった、その間にデトネーションオカスミボットのインヒビタータワー獲得。レンリン戦えない、戦えない、パズが強い、2レベル差あります16レベルです。さあそしてインヒビタータワー、インヒビター獲得、デトネーションフォーカスミー、マウンテンドレク2つ取っていたというところを生かして次のバロンにつなげるというところも含めてのボットに切り替えていった判断がかなり機能しましたね。いやあれだけトップレーンにミニオンがいて、ああいう状況であればトップレーンに来るだろうって誰でも思いますよ。完全に、アセションゲーミングとしてもこれ守れるかどうかギリギリなところという判断をしていたと思うんですが、すぐさまボットレーンに切り替えたフォーカスミの判断素晴らしかったですね。さあそして一度リコール、まだバロンタイマーは続きます。その間に、ビルドを更新しています。ユタポンサッシュ完成、ドミニクリガード完成、セロスはジールを購入、そしてスティールはデッドマンズプレートと、これはちょっと名前、ガオゴイルストーンプレートを購入ですね。パズも購入できています。この後グレーシャルシラードを買っているところを見ると、やはりロイド選手ターゲットのフローズハートをパズ選手は狙っているのかなという感じしますね。まあ先ほどから集団戦かなりロイドオートアタックしっかりできていますからね。彼はやはり素晴らしいエディキャリーですからね。今頃言ってるでしょうね、俺にダメージを出せる環境をくれと。それを作りさえすればアセッションゲーミングとしては逆転できると考えているのは間違いないと思います。となるとやはりヌーニー、レンリンのフロントライン、そして G4 選手のオリアナによるゾーンコントロールというところが重要になってきますから、そこをフォーカスミーとしてはどう超えていくかですね。ただパスであれば簡単に飛び越えれますからね。そうなんですよね。先ほどからヌーニー選手の体力が削られたりだとかというところで、そもそもの集団戦を5人フルヘルスで行えないという状況ちょっと続いてますからね。さあもう一度体力高い状況か、今度は5人固まれています。この状況で当たりたいんですが、デトネーションカスミとしては当たる必要がない。ボットのスーパーミニオンがネクサスまでたどり着くのを待てばいいですからね。そしてトップレーンにパーツ、さあ振り回します。さあこの攻防、デトネーションカスミは着実に勝ってくる、そういったシーンが国内リージョンでもありました。さあアセンションどうする、
端タワー下へ引きます。さあスーパーミニオン到着、パズとそしてスティールがこういう時に裏からプレッシャーをかける動きをよくします。デトネーションオーカスミ、フォーカスミは全てのレーンを押し上げてプレッシャーかけていってますね。アセンションゲーミングとしてはあと少し経つと一気に判断苦しくなりますよ。さあ判断しなくてはいけないが固まってほしいんですよね。ただアセンションとしてはそうなんですよね、 AOE CC AOE ダメージスキルたくさんあります。それを相手にぶつけたい、フォーカスミーにぶつけたいんですが、デトネーションオーカスミはそれを分かっている、固まることはしません。全連を押し上げてアセッションゲーミングに判断を迫ってますね。221で攻めます。いやらしい、いやらしいが確実確実なんです。これビビット選手がトップのカバー入ってますけど、まだユタポン選手ミッドレーンにいますからね。さらにトリニティフォースのオートアタックで一気にタワーが削れます。少しずつですが削れていっている。いやジフォン選手がランタンに乗らざるを得ない、となるとタワー指示できますね、ユタポン選手。いやそれをさせたビビットの動きですよね、今のは見事でしたね。タワーをもらいながら、さあそしてミッドのインヒビタータワー獲得、当たれない、当たりたいけど当たれない。フォーカスミーのコントロールが本当に見事ですね強い、うまいとしか言いようがない。もうアセッションゲーミングからすると頭をかきむしたくなるようなイライラを感じていると思いますが少しでいいんだ、立ち位置をミスってくれと、そう思っているでしょう。ただミスらないデトネーションオカスミ、素晴らしいですね。さあこれで3インヒビター獲得はデトネーションオカスミです。あとバロンまで1分ですこれでバロンを獲得して確実に決めていくというのがフォーカスミーの戦略ですね。いやこういったところで少し焦って戦って負けるようなシーンというのが日本は過去の国際大会よくありましたが、デトネーションフォーカスミーは落ち着いてますね。経験豊富なプレイヤー揃っていますからね。こういった国際大会を経験していないのはスティール選手だけ。そのスティール選手も、まあ、韓国でキャリアを始め、そしてフランス行き日本というところで、まあ、様々な国を渡り合えている分だけ、経験をしっかりと積んでますからね。あとは、まあ、バロンをしっかりと取る、もしくはバロンベイトで、アセンションゲーミングに対して、まあ、集団戦を仕掛けていく、2つに1つですね。さあどちらを判断するのか。ただもうバロン取ってミニオン押し付けてっていうのが確実ですかね。そうなってると思いますね。 G4 のビルドがボイドスタッフ入りましたから、集団戦のところで G4 選手次第ではひっくり返る可能性が十分高いというような状況になってますからね。おっとパツがこれバロンピットに入れませんでしょ今なんか面白いシーンビビット選手がリデンプション使ってしまいましたが、これ多分ワードとミスりましたね。ワードの置いた位置にリデンプションが今発動してたんでアクティブミスりましたね今、ちょっとやってしまったビビット。ただまあこれでバロンバフ手に入りましたから、ネクサスへのプレッシャーといったところが非常に大きくなりますね。さあオールレンもう一度押し上げる動き、面白いですね。ミッドレーンにビビットが一人でいるんですけれども面白いですねまあここのところの CG というところ、やはりフォーカスミーとしては警戒しなければならないポイントだと思います。集団戦起こされる可能性が一番高いタイミングですからね。まずはやはり全てのレーンが押し上がってネクサスに対してスーパーミニオンが届くような形作ってから、そういった形で CG してますね。さあ素心ヒビター獲得、 G4 がショックウェーブ狙っているんですが打てない。いや G4 これセロスがゾーニングしているでしょうか。スキルショットをすべて G4 に対してセロスが画面の右側から打っています。ロケット、さらには Q のスキルショットが常に G4 に向けて飛んでいる。さあ G4 もう一度ショックウェーブ狙いたいんですが、スーパーミニオン到達した、スーパーミニオンが到達した。さあ当たるしかないアセンション、ただもうネクサスタワーが、ネクサスタワーが、さあそして折れた瞬間に当たりに行ったのはデトネーションオカスミ。決戦場から一気にユタポンが1キル獲得、ヌニの大割りですが、さあここはセロス前にできたところをこれはうまく取りました。1-1のトレードにはなっているこの状況か。ただしもうネクサスを殴っているのはデトネーションオカスミ、そして全てのキルをエースを取ろうというような動きを狙っています。最後はミニオンによってネクサスが割れて、このゲーム勝利したのはデトネーションオカスミとなりました。非常に丁寧なゲームのコントロール、序盤からトップガンクをし、そしてミッドガンクをしというところで、フォーカスミーがペースを1回も渡すことなく丁寧に勝ち切りましたね。途中アセンションゲーミングの特にロイド選手の集団戦のうまさというところで返されるシーンはありましたが、それでも絶えずプレッシャーをかけることを休めることなくアグレッシブにゲームを展開していったというところは非常に素晴らしかったですね。
いや、そして今ちょっとパズらしいというべきでしょうかね。ガッツポーズしてましたね。はい、パズらしい表情が見えましたけれども、アセッションゲーミングとしてはやはりどうなんでしょう、 G4 選手がアサシンチャンピオンだったらちょっと展開は変わったのかなという感じもしますよね。もちろんオリアナのボールによる集団戦におけるゾーンコントロール非常に強力なものありましたが、どうしてもパワースパイク遅かったですからね。というか我々ですらびっくりしましたからね。そうなんです、 G4 がオリアナみたいな、フィズをピックして国内のタイの大会でとてつもないスノーボールをしていたの最近の試合であったので、てっきりそういったアサシンチャンピオンするのかなと思ったんですが、まあ、フォーカスミーからするとそこで一つ救われたシーンもありましたかね。かなり序盤からプレッシャーかけられましたからね。さあ、そしてこれで、本日のリフトライバル2017の、まあ一通りの日程としては終了しましたが、この後まだインタビューが、あるということですからね、そちらの方も、お届けできればなと思いますので、皆様、お待ちいただければと思います。いやー、レボルさん、それでこの本日ね通してみてどうですか。まずやはりそうですね、ここのところ、あ、ファーストタイミング日本一ですね嬉しそうに言わないでください。いや、嬉しいですよねめちゃくちゃ嬉しそうに言いましたね、ファーストタイミング1ですねそしてこれは明日の、はい、明日の、試合の日程ですね。LGL は2試合ですね。はい、まあ、ここのところでちょっと今日不調だったランページ、明日のギガバイトマリンズ戦強敵ですから立て直せるかどうかというところは注目していきたいですが、今日1日見た感じだと、まあ、日本のチームの調子の良さというところ1位というところもありますから非常に良かったなと。フォーカスミーのプレーが本当に見事でしたね。さあ、そしてこちらは先ほどの試合のハイライトとなっております。すごいですよね。あとハイライトだと通常時系列通りに進むことが多いですが、はい、ちょっとバラバラですね。うん、確かにこの一連のスティール選手のトップ、そしてミッドへのガンクというのが、まあ、ゲームの展開の上する上で非常に大きなポイントになりましたからね。まあ、序盤に2キル、さらには立て続けに3キル目まで行きましたからね。まあ、その後シャットダウンはされたものの、その後はガンクでキルを狙っていくというよりも集団戦のところの視界のコントロールであったり、あとはまあエンゲージというところでチームの先陣を切る形で身を挺したゲームプレイしてましたからね。こうウェーブクリアせずにジャングル戻ったんですね。いつまでこのシーンをハイライトとして流すんでしょうねそこは真っ暗ですよっていう。そうなんですよね、どこを打つのか迷ってる感じがしますが、ていうか今映してるんですかね、むしろまあ、このシーンはアセンションゲーミングの一つ強さが出ましたよね。アイデアとしてはイドポン選手のアイデア非常に面白かったんですけどね。いや、ただロイドこの後オートアタックずっと行えるんですよね。ここが素晴らしかったですね。もスキルを避けていると、これによってフォーカスミーかなり窮地に陥ったんですが、面白かったですね。ここから反転できると踏んでいるイタポン選手の判断があと少し及びませんでしたかね。ここはビビット選手をおとりにして一気に取り切るという判断でしたが、こういったところでフォーカスミーとしても非常にアグレッシブなプレーをずっと続けていたというところが、まあ、ゲームのペースを相手に渡さなかった大きな要因でもあると思いますからね。ここですよね、おごりからのショックウェーブ見事ですね。レンリンのテレポートの時間を十分に稼いだシーンです。一方で、まあ、パズ選手がロイド選手に対してプレッシャーかけていますけど、1対1の状況だったわけです。しかもゾーニングされてましたから、あ、倒しきるというところまではいけませんでしたね。またフラッシュがあったというのが大きかった点ですかね。そうですね。そしてただここでロイド選手の致命的なポジショニングミスですよね。そこをすぐさま掴んで、さらには2人ノックアップ。これはパズが集団戦で大活躍と決めましたね。実際3人ですか、最後も当ててますからねしかもどちらに対しても9を当てていますから、まあ、物理防御の低下というところでよりユタボン選手がダメージ出しやすい状況というのを作ってますよね。トップレーンのシーンですね、これは一番最初の
本当に時系列がバラバラだ、ファーストガンクのところですかね。そうですね、ここは狙い通りでしたよね。ラプター、そしてレッドバフに対してリーシューに参加したユタポン選手とビビット選手の働きというのをトップのガンクにつなげていった。本当にゲームプランとしてしっかりとそれがゲーム内実行できているというところで、かなりフォーカスミーとしては、まあ、自信を持って臨み、そしてその通りゲームの内容というところでも緊張せずにしっかりと戦えているという2戦でしたね。まあ、そして現状の成績出てましたけど、日本1位、あとはランページが、まあ、勝ってくれると明日